やっていくと忘れちゃうんですよ、はい、途中で。ああはい、うん、じゃあ僕控えてますんで、今もう回ってますから。あ、回ってるんですか。はい、回ってます。よろしいですか。はい、本日よろしくお願いします。本日は神プロ5号、神のプロレスラディカル、神のプロレス5号、1997年、はい、9月25日発行、発行の高田信彦さんのインタビューです。ヒクソン戦2ヶ月前ですね。はい、でこのインタビューが97年8月6日六本木アートセンターにて行われまして、はい、第1話、はい、ヒクソン戦2ヶ月前高田さんの生の声、第2話今まで一番大きな、今までで一番大きい戦い、黒船だからね。で、今回は第3話。第3話。で、はい、神風呂編集長の古くからの友人の方にお越しいただきまして、はい、よろしくお願いします。お話を伺いたいと思います。さっき、はい、これ、ビデオが、テープが回ってない時に、はい、高田さんをなんかちゃんと送り出してあげたらなみたいなボソッとおっしゃってたよね。送り出したらあげたらなってな、自信を持って。ああ、入学式とか卒業式じゃないですからね。いや、この当時やっぱりヒクソンの幻想って、うん、まあ、格闘技雑誌が作ってた部分も大きいんですよね。で、実際にその周りの声とかも、うん、実際に高田さんが練習してる時にあれやっちゃダメ、これやっちゃダメみたいなことだったりとか、これをやったらやられてしまうみたいなアドバイスの仕方が多かったというのは神プロ編集長が聞いてたらしいんですけれど。それ2話の時じゃないですか、話すんのって。そうですか、うん、いや、もうごめんなさい、もっと、はい、もっと聞かせてください、うん、ごめんなさい、途中では。いや、練習中でも、はい、まあ、例えばそのグラウンドに寝かされたらもう終わりだからみたいなことを言われたりとか、これを やったらダメだとか、はいはいはい、うん、ここでは蹴りに行かない方がいいとか、いろいろ細かいアドバイスがもう集積されてしまって、うんうん、で高田さんはもうどうしていいか分からなくなってしまったみたいな話も神プロ編集では聞いたことがあるらしいと聞きましたけれども、その辺の話はタムちゃんも聞いてますよね。あ、僕いや聞いてないです。あ、そうですか。格闘ですか。え、どこですか。いや、それ練習中になんかいろいろこう。ああ、うん、いや、そこは練習だって僕高田さんとまだ仲悪い。あ、そうか、あのリアルです。うん、なるほどね。後々聞いたことはなかったですか、そういうの。いや、ないです。あ、そうですか。うん、うん、だから高田さんとはインター辞めてから、ええ、面識ももう一切ないです。面会ったこともないですか。うん、あ、引退試合まで。いや、そのヒクソンまで、ヒクソン戦まで。あ、そうかそうか。ヒクソン戦に控え室挨拶させていただいて。はいはいはい、あ、そうかそうか。その時は実際会場に観戦に行ってるんですか。うん、うん、だから、あの、そうですね、うん、そのまあ周りからあれやっちゃダメ、これやっちゃ、だからそれだったと思います。だから結構ネガティブな意見がやっぱ入ってきて、うんうんうん、でそれがプレッシャーになってしまったというような話は聞きましたけどね。でもううるさいってなっちゃいますよね。うん、そうそうそう、もう黙れと。でもどうしたらいいんだっていう感じ、その気持ちは僕すごくよくわかるんです。うん、ネガティブな意見だけ入ってくると。なるほど、前向きにね。じゃあ今は高田さんに、多分僕もね、そうなんですよ。僕もねと僕の話してもしょうがないですけど、いや、まあ、これタムちゃんのチャンネルだから別に経験として、うん、あの発言させていただくと、やっぱり僕それが嫌で、うん、僕はですよ、うん、僕は他の例えばボクシングだったり柔道だったり、あと思い出せないけど、いろんな一周格闘技戦的なことをやった時に、うん、あの相手の技を、相手を研究しないんです僕。うんうん、だから大まかは見ますよ、はい、サウスポーで、はいはい、あの構えどっちだとか、はい、何が得意、うん、左ストレートなんだ、左ミドルなんだ、そういうのは見ますけど、うん、細かいところは、ね、調べないんですよ。うんうん、で調べちゃうと、うん、もうそこでダメになっちゃう。うんうん、そうですね。うん、だから
もうこれ僕がねずっと一貫して言ってることは、うん、どんな相手が来てもやっぱりそれに対応できる練習を日頃からやってないと、はいはいはい、もう頭の中でパニクっちゃうんです。なんかね脳みその構造的にやっぱそうらしいですよ、うん、そのことばっかりを考えてると、うんうんうん、もうそのことに支配されてしまって全く脳みそがこう動かなくなるというか、うんうんうん、もう思考停止ですよね。そうですね。もう時々やっぱり自分でこう局面を入力する情報を変えていかないと、うんうん、ダメっていう話は聞いたことがありますけどね。だからこれはもう高田さんに件に関しては、うん、もう僕は後出しでもちろん言ってますけど、うん、もうこの高田さんネガティブな情報を流すんじゃなくて、うん、もう高田さんのいいところ、うん、どう打っていけたらはい行きましょうとか、うんうんうん、もう常に離れていきましょうと、うん、高田さん打撃でいきましょうと、うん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 、もうそれだけでよかったと思います。これはもしかしたらそしたら高田さんがある意味精神的にコントロールして、うんうん、ヒクソンってちょっと申し訳ないですけど、打撃のテクニックってあんまりないって言われますよね、はい、その当時もよく言われてましたけれども、はい、見た目通りです、うん、僕、まあ、打撃がテクニックある人間だとしてヒクソンを見ると、うん、全然ないなと思います。だ僕とヒクソンがキックボクシングだったら僕楽勝です、うんうんうん、もう100ゼロです、はいはいはい、勝てる自信100ゼロ100ゼロで、うん、はい、楽勝です、はい、やりましょう。いや99かな。そのパーセンテージはいいですでもねこれねいいですね。田村清志対ヒクソングレイシーキックボクシングルールだけどこれね、うん、あの何言ってんだって思うかもしれないですけど、うん、事実です。僕そんだけ自信あります、うん、あなるほどね。僕ノーもしやるんだったらノーギャラでいいですよ、はいはい、おーノーギャラでヒクソンこう連れてきてグローブとレゴはつけてこれと、うんうん、で肘と膝もなしでいいですよ、はいはいはい、もう手と足でもう子供扱いしてやりますから。もうしてやりますから。もうこれ見出しにしてこれ一本でいかないですかその話だけでいいんじゃないですか、ね、うん、それはね、うん、ある程度キックボクサーを、うん、キックボクシングを経験されてる方は、うんうん、そう思う、みんなそう思うんです、うん、まあでもそうですよね、うん、例えば横綱白鵬がヒクソンと相撲をやったら、うん、それ負ける気しないですよね、相撲だったら。まあまあそうですねだからまあプロレスラーの枠で言うと僕はそんだけ、うん、あの自信はあります。そうだから、ね、そこだと思うんですよ、はい、高田さんの1回目のヒクソン戦の時の、うん、いわゆる構え方、はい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 、今まで高田さんがやったことのないような構え方でしたよね、うんうん、腰を落として、うんうん、ちょっと腰が引けてるかのようにも見えるような、はい、倒されないように倒されないように、うん、テイクダウン取られないようにということばっかりに意識が向いてしまっていて、はいはい、攻めるという意識がやっぱり見えなかったじゃないですか、うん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 、でプレッシャーは常にこうヒクソンがかけてる状態の中でだからそれをやっぱりなくすべきだったですよね。そうですね、うん、はい、まあ今更なんですけどそれはそうですね、まあ今更ですけど。だから2戦目のヒクソン戦の時はまあ表情から何からねこう戦い方もだいぶ変わってましたから、ね、されてましたね、うんうん、まあ、あとはその技術的にね最後腕伸ばされちゃいましたけれども、うんうん、まあそういったことも含めて、インタビューの方は進んでいくわけですが、うんうん、ちょっと待って、もう一つ最後に、はい、だここも本当にもうたらればの世界ですけど、うん、その名脇役的なセコンドの方が、うん、精神的なフォローも含めて、はい、アドバイスできる方がついてもらえると、あの鬼に金棒だったんですけど、やっぱりその当時誰かっていうともう誰も思い浮かばないですね、僕は。ははは、うん、だから高田さんの性格もちゃんと理解して、うん、あれこの時は誰がセコンドについたんでしたっけ、うん、安城さん、安城さん、うん、宮戸さんはついてないですよね。まあでもその安城さんとかそういう、うん、ユインターの連あの人たちだと思う、うんうんうん、今連中とかなんで連中って言われてたんだろう。やっぱりユインター勢はユインター勢で、うん、もし仮に高田さんが負けてしまったら、うん、っていうね意識も当然あるでしょうし、だからネガティブな方向に行くのは、まあ、ある種仕方がないといえば仕方がないんですけど、うんうん、この戦いのみに集中して高田さんのいいところが出れば、うん、やっぱり全然局面は変わってたと思いますよね、うんうんうん、いや全く変わってますよ、うんうん、そうだから格闘技雑誌のその格闘技、うん、いわゆるグレイシー柔術への幻想の作り方、
というものに、プロレス界自体がやられちゃってた部分もあると思いますよ、ね、なるほど、うん、これは格通の安西さんとか、ね、その辺の記者がもう何の気なしに悪気なしにグレイシー・ジュースの幻想を大きくしてった部分もあるでしょうから、うん、安西さんがその戦略的に大きくするみたいなことはねできないでしょうし、うん、でもそれぐらいやっぱりなんて言うんでしょう、プロレスへの愛憎も含めて、もともとプロレス業界、ね、にいた人がプロレスなんて、なるほどね、ぽいってね、ぽいみたいな雰囲気もあった時代ですからね、はいはい、だから週刊プロレスに記者として いた時期もある、うん、そこから格闘技数字、うん、格闘技雑誌ができて、うん、週プロにいた方が格闘技雑誌にもうクロッと、うん、まあそれ、うん、仕事ですからね、仕方ないんですけれども、だからプロレスでも仕事でも、うん、精神的な部分違うじゃないですか、うん、あのどっかで、あ、プロレスなんてっていうふうに思ってる方もいると思います、はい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 、だからどこかで本物の格闘技はやっぱりプロレスとは違うんだというね、うん、認識が持っちゃったと思うんですけども、それはプロレス界にもある意味責任はあると思うんですよ、うん、そこの部分に関しては。いやー、でもそこはね、うん、どうなんですかね。だって僕プロレス、まあ、人にそれぞれありますけど、プロレスファンで実際こっちに入って、まあ、このこっちの世界でもなんだろうな、まあ、プロレスをまあ、バカにするじゃないですけど、個人の選手はバカにしたかも してるかもしれないですけど、僕の見てきたプロレスは、僕はそこで、まあ、ある意味種明かしをされても全く何も思わないですね。だって逆に本当あんだけ夢と希望といろんな人に本当に夢を与えてるんで、素晴らしいと思うんです。それをある種佐山さんがプロレスと格闘技は別物だということを打ち出して、実際にシューティングというものを作り出して、こっちが本物、こっちは偽物みたいなね、分け方も出てきてる中で、その渦に乗っかっちゃったんですよね。巻き込まれたというか、当時の神プロはそこに巻き込まれたら業界盛り上がれないよっていうことも含めて、で神のプロレスという指名でも全日本、新日本は乗ってない。まあ、いわゆる UK とか格闘技のことしかほぼ乗ってないわけですから。まあ、エンターテインメントとして割り切ってる団体は面白いところは乗っけてますけれども。だから僕ね、神プロはね、やっぱり UWF なんですよ、うん。そこをすごく強調してるんですけど、ははは、理解してもらいますよね。あの、エンターテインメントに振る方と、うん、やっぱり、エンターテイメントともう一個なんだ、ガチンコに行こうと、うんうん、で神プロさんって間じゃないですか。そうですね、当時としてはそうですよね、うんうん、だから僕そんな感じです。 U スタイルもそうなんですよ、うん、エンターテイメントの針振る団体があって、うん、ガチンコに針振る団体があって、うんうんうん、僕 UW はここなんですよ。なるほど、神プロさんなんですよ、うん、神プロさんなんですよ。神プロ今ないですけどね、もう。いや、惜しい人をなくしてしまった。惜しい人なんですか。惜しい雑誌をなくしてしまった。まあ、だからそれぐらいプロレスの定義もはっきりしてしまったということですよね、うん、今となっては。プロレスというのはスポーツエンターテインメントで、うんうん、別にエンターテインメントでいいわけじゃないですか、うんうんうん、ちょっといいですか。はい、神プロの50何号あたりに、はい、U スタイル、うん、U スタイル、高田さんの引退試合が終わった翌月に、はいはい、50何番目なんですけど、U スタイルを僕が旗揚げするインタビューを撮ってたんですよ。で、そこ今本当正直に言うとじっくり見てないんですよ、はい、じっくり見てないんですけど、多分僕の思ってることと何年前だ、2003年あたりなんで18年ぐらい前か、はい、18年前の U スタイルについて語ってるんですけど、はい、見出ししかまだ見てないんですけど、うん、多分ね、僕その時からね、
一貫して同じことを言ってますね、うんうん、おそらく、うんうん、でまた違う言い方をするとその頃から成長してないですある意味、うんうん、だから裏を返せば一貫してるし、うん、またその裏を返せば成長してないです、うんうんうん、え成長してないっていうことは成長したいという裏返しですか、それとももうこのままでいいということですか。いやもうこの皮でいいっていう意味です。うん、だからエンターテインメントのガチンコ、その間に神プロさんがある、ここの道でいいや。なるほど、そういうことですね。はいはいはい、はい、はあ、ちょっとなんか締めっぽくなっちゃいましたか。いや全然締めっぽくなってないと思いますけど別に誰が死んだわけじゃないんですか。いやこれね今3話目じゃないですか。インタビュー全く進んでないんですよ、うん、ちょっとね、はい、熱量ありすぎてね、うん、今回3話目でちょっと下手すらガス欠しちゃいますね。あれ張り切りすぎちゃって、あ多分ね、うん、1300文字ぐらいしかインタビュー進んでないと思います。そうですね、一回締めますか。また締めますか。これタイトルどうするんですか。タイトルまだちょっと一緒に、田村清激白系ですよこれも。高田さんのインタビュー一行も読んでないですこの回。いやいいですいいです、一回切りましょう。田村清激白、いいですあの時の高田信彦は〇〇だった。いやそれ一回切って、あ切ってあげませんかいいですか、はい、16分なんで一回切った方が、もう分かりました、もう切ってくださいいいと思いますんで、第4話目に続きます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。